わ、綺麗なこれ。めっちゃ綺麗でしょこれ。めっちゃ綺麗ですね。やばいでしょ、すごいな。こっち側の景色も綺麗ですね。英語の滝みたいな、すごいな。ほら、あたり一面、これ上も上がれんの？ここの上なんなんやろ。あー、ここ上上がりましょうか。椅子もありますね、ほら、ベンチがね、ベンチもある。あ、上行きましょうか。あ、ここなんかあるじゃん。何これ、なんかある、なんかある。すごい綺麗な座るところ。12ミリのレンズやったらね、結構ギリギリこんなもんやな。ここからの景色めちゃくちゃ綺麗ね。やばいでしょこれ。こんな感じで右側にもなんかあるしね、あれもあそこで見に行きましょうか、後でね。はい、こっちの方歩いていきましょうか。うわー、これ綺麗な、この滝みたいなやつね。こっからだとこんな感じですね。よし、行きましょうか。あ、また手形あった。あ、鷹の花って書いてる。鷹の花の手形ね。行きましょうか。すごい綺麗な、何これ、やばい、すごい綺麗、めっちゃ綺麗、やばい、何これ。ほら、ほら、右側とか、あのシャッターチャンスずっとここで座って待ってたんですけど、ちょっと無理でしたね。多分うまく撮れてないと思う。まあ行きましょうか。はい、行きましょうか。すごいな、めっちゃすごい。上撮るとこんな感じ、すごいでしょこれ。やばいな、すごい、何これ、綺麗でしょ、すごいね。ぐるっと一周回りましょうかね。すごいでしょこれ、ぐるっと回って、すごいな、これ。羽の部分はライトアップされてないですね。こんな感じね。ちょっと向こう側に出ましょうかね。よし、出てきた。なんかこっちにもありますね。クマとイルカがいる。なんかすごい、ほら、何これ、ライトアップされてるやん。俺が邪魔してんのか。その前にうんこしてからね。すごい、なんかこっち来た。俺の頭がなんか映されてんねんじゃない。すごいな、何これ、このクマは何なんやろ。トラかなこれ。イルカいるし、右側 ね、うん、ね、この裏側にね、なんかまた手形がある。手形ね、なんて書いてるこれ。西城秀樹って書いてますね。うん、ISO3200 どう。あのね、 ISO3200 だとね、 GH5 だともうノイズだらけですね。 GH5-6 だったら、じゃあ GH5S だったらマシですけど、こっちで。あー、こっち側も綺麗ですね。ほら、うわ、すげえ。あ、滝見えるやん、こっちからやったら。ちょっと明るすぎるなこれ。ちょっと暗くしましょうか。こっち側の景色も綺麗ですね。ね、この滝みたいなやつ。今テストでね、 ISO6400 で撮ってます。はい、行きましょうか。これでもね、普通に使えると思うんですよ。どうだろう、うん、結構今露出オーバーですね。下げないといけないレベル。やっぱ F1.4 明るいね。ああ、 F1.4 めちゃくちゃ明るい。ああ、ちょっと、これで多分ね、最後やと思いますね。こっち側もね、食べ物屋さんがあるっていう感じですね。うん、で、こっち側の方に変えんのかな。うん、ここは何なんやろ。チェルシアって書いてんのかな。チェルシーかな。で、こっちのね、左側にほら、ここにあって、あ、今、あいたずっと待ってたんですよ。あの10分ぐらい。めっちゃ綺麗ですよこれ。撮らんかったら帰られへんやろマジで。あ、ビンって合ってますねこれ。どう、
合ってんのかどうかは知らん。合ってますね。あ、ちょっと揺れるな。かなり高いところにしてますね。結構綺麗ですよこれ。じゃあ帰りましょうか。ここも綺麗な、このライトアップもね。ほら、うわすごいなこれ。うん、うわすごっ。こっち側も綺麗ですね。赤と白のライトアップなんで、違い、また違った感じですね。こっちが何、橋？あー、こっちが向こう側に繋がるんですね。反対側行きましょうか、ね、こっち側あれやな、こっちはほんまにあかんな。反対側行くか。はい、帰りましょう。ピンクの木が綺麗ね。あとこっち側にもある。これでも終わりですね。帰りましょうか。全部見ましたね。結構撮れた。あ、やっぱ一番上のあの水色の通りが綺麗でしたね。ということで下に降りましょうか。でですね、その1階やったかな、一番下にもね結構見れるんで、あ、めっちゃ綺麗ですね。で実はですね、他にもライトアップされてるところがあって、ちょっと可能な限り見に行きたいなと思いますね。はい、ここ綺麗な、これも撮るか。すごいねこれ。はい、でですね、どっちやったかな、まあ、こっち行きましょうか。はい、先にでもね戻ってきましたけど、1階でもねちょっとしたものがあるんで、それをちょっとね見に行きましょうか。はいはい、ここもめっちゃ綺麗ですね、この上ね。すごいでしょこれ、このイルミネーションめっちゃ綺麗ですね。やばいでしょこのレンズ。家帰ってからパソコンで確認するのめっちゃ楽しみ。どういう写りするのか分かんないって感じですね。ここもめっちゃ綺麗ですね。何これ、なんかチカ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 してる。外もねちょっと木々がねライトアップされてますね。で左側かな、はい、左側がナンバーパークスですね。はい、向こうの方にまた行きましょうか。はい、1階もねまだちょっとだけやってるんで、はいはい、1階はねこんな感じになってますね。こんな感じね。奥行ったらもう何もないかな。こっちは左側行きましょうか。こっち側ね、うん、こっちの奥にもねあのなんかあるはず。めっちゃ綺麗これ。何これ、この木めっちゃ綺麗ですねこれね。はい、1階部分ですね。1階も綺麗なところがあるんですよ。ちょっと行きましょうか。はい、こっちですね。こういうところとかね、この左とか、この左とかすごいでしょこれね。さあ行きましょう。すごいなこれね。で奥でねなんかイベントやってるんですよ。あのご飯食べれたりとか、今日イベントをやってるんですよね、うん、あ、でここのね左側がねナンバーシティかなね。こんな感じ。いやー目しばしばしてきた。これなんかすごい、これ何のモニュメントなんやろこれね。何なんやろな。あ、ほんでさ、ここがね結構綺麗に、綺麗ですねここ。この左側ね、こんな感じ撮れるかな。さっきね、わ綺麗なこれ。じゃ綺麗でしょこれね。12ミリで微妙に収まる。なんか見えてきましたね。なんかその教会っていうかキリスト教っぽいなんかかもしれないね。こんな感じ。ね、綺麗でしょこれ。はい、でね奥で結構いろいろね物食べたり食べれたりするイベントやってるんですけど、あのちょっとね音楽流れてるし、ちょっと著作権的に面倒くさくなるから BGM 流れてるところは。なのでねちょっと奥には行かないということ で左側に何かありますね。何なんこれ。あ、電車通ってる。いいな、綺麗。電車通ってますね。すごいな、なんか記念の電車みたいですね。なんて書いてんやろ、ちょっと読めないですけど、はい、これ何なんやろこれね。
入れんのかな、これ中。こっからもね、上がっていきますね。もうエスカレーター上がって、上まで行くのかな。はい、こんな感じですね。いや、美味しそうやな、あれ。とろけるクレープって書いてる。食べたいけど、ちょっとやめておくわ。晩ご飯食ってないからね。今から家帰って飯食わんだもんかな。帰ります。はい、はい、ということで、終わりにしましょうかね。だいたい全部見たかな。はい、あとどうしようかな。こっちかな。こっちにね、ナンバシティっていうのがあるんですけども、ここのね、中でもやってるみたいなんですけど、さすがにね、ジンバル持って中入れないんで、ちょっともう諦めました。はい、で高島屋の屋上だったかな、そこでもね、なんかやってるみたいなんで、帰り寄れて行けたら写真だけ撮ってくるかもしれないですけども、はい、まあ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 、こんな感じですね。はい、めっちゃ綺麗ですよ。はい、いや、やっぱ一番上も綺麗かったし、滝みたいなやつも綺麗かったですね。うん、まあ、他にもね、イルミネーション見に行こうかなと思ってますんで、もしよろしければね、高評価とチャンネル登録お願いします。はい、ということで、今回はね、これで終わりたいと思います。はい、ということで、ご視聴いただきどうもありがとうございました。はい。A dream guiding us, and not a single cloud in the sky.